新庄圭のあなたの新庄聞かせてよ。静かな中に私の拍手だけが響いております。今回なんと最終章を迎えました。新庄圭のあなたの新庄聞かせてよも最終章を迎えました。今日は最後なのでちょっと相談はですね、もういくつもたくさんの相談を皆さんからお受けして、たくさんのメッセージをいただいて全てに答えることはできないので、最後はこうオリジナルといいますか、青春というこのドラマにも通じるテーマで話をしたいなと思います。そうですね、青春、本当に青い春なんですけども、若い人たちはもちろん必ず通り過ぎるところで、もう終わってしまった人でもこれから来る人でもみんなにこう当てはまると思うんですけど、やっぱりこう若い頃にしかできないことっていうのはもちろんあると思うんですけど、そのなんかやりたいことだったりとか、みんなでこう、楽しいなって盛り上がってる時ってすごくなんていうんですかね、嬉しいけどなんか切ないみたいな、すごい変な感情が湧いたりすると思うんですよ。例えば僕らで言うと野球のシーンやってて、おっしゃーって喜んでるし、みんなでわーって抱き合う時ってすごい嬉しいんだけど、なんかこうと同時にその幸せをこう噛みしめるのか分かんないですけど、すごく切ない気持ちになったりもするんですよね。でそういうのってやっぱり仲間がいてだったりとか、その自分がやりたいことがあってっていうので、目的があってこう感じられる感情だと思うんですね。それが青春だと僕は思うんですけど、で、その形が野球だったりサッカーだったり書道だったり剣道だったりバスケだったり水泳だったり、いろんなスポーツだったり、勉強だったり分かんないですけど、いろんなことがあると思うんですけど、やっぱり自分のそのやりたいことっていうのを最後までやり通す、諦めずにやり続けるっていうことはすごく難しいことで、自分もピアノを習ってたんですけども、途中で挫折してしまったことがあって、今本当にすごく後悔をしているんですね。もうあの頃ちゃんとやっとけばよかったって、そういうことって皆さんも多分あると思うんですけど、で若い子たちは絶対これから出てくると思うんですよ。だからその後悔をいかに減らせるかっていうのが僕は青春時代の課題なんじゃないかと思うんで、今中学生、小学生、高校生、皆さんは絶対に何かちょっとでも興味あることを最後までやり通してほしいと思うし、大人になってしまって後悔してる人でもきっと今からでも別にピアノを習おうと思えばできると思うし、やりたい人はで今からバスケ始めてみようかなとか、テニス始めてみようかなとか、新しいチャレンジも確実に絶対可能性は 0% ではないと思うんですよ。やれると思うんですよ。できないことはないと思うんで、やっぱり青春時代にやり残したことがある人、そしてまだ青春時代中今何をやろうかなって考えてる人は、もう本当に一度の人生、いつ終わるか分からない人生、もう一日一日を大事にかみしめながら青春時代を過ごしてもらいたいなと。俺は死ぬまでが青春時代だと思ってます。何でもできます。本当に30代だろうが40代だろうが50代だろうだろうが好きなことをやって、人に迷惑をかけないことですけどね、人に迷惑をかけずに自分の力だけで好きなことをやって、ぜひ青春を、謳歌してほしいなと思います。それではまたいつかお会いしましょう。新庄圭のあなたの新庄聞かせてよでした。バイバイ。イエーイ。